女神が残した三種の神器の一つ。そういえば、そうだね、リンクさんイヤリングしてるもんね。今すでに金色か何かしてたような気がするんだけど、赤に変わるのか、増えるのか。赤に変わったのかな？お耳のとこ、右耳のところがチラッと見えてる。お帰りなさいませ、マスターリンク。新しく手に入れられた耐熱イヤリングの力で灼熱地帯への侵入も可能と推定。聖なる炎の探索を続けることを推奨します。と、なったのですが、とにかくセーブをしておきましょう。さてさて、無事にセーブができたのですが、おそらく走り抜けなきゃいけないところ、暑さでね、行けばいいんじゃないかなと思うんだけど、灼熱地帯っていうのが他にパッと思い浮かばなくて、で、ここ、いつもさ、この、右にバッて走るしかなかったんだけど、あ、ここじゃないかな。ここで、イヤリングが光って、ここ大丈夫ですよ、みたいな、ことじゃないかな。あ、向こう側に、そう、道があって、一番最初行けなくって、暑さでね。で、こっちに走り抜けるしかなかったという場所なので、こっちに今回は進んでいくのが正解かな。イヤリングがもう一回光ったね。マスターに報告。ここはオルディン火山の火口付近。でもうすでに暑そうだもんね。火山山頂、もうずっと暑いところが続くみたいな感じかな。この付近も異常な高温が感知されますが、耐熱イヤリングの効力のおかげで大丈夫みたいな感じだね。最後の聖なる炎が存在する確率 90%。 ここも広がって火山の山頂、ここの奥まで進んで炎を獲得かな。というわけで頑張っていきましょう。なのですが、ここは走り抜けるタイプのところかな。あ、いる。炎の子はね、燃えちゃうからね。めっちゃいる。めっちゃいるじゃん。めっちゃいる。なんだけど、ここにセーブがあるから、私はセーブをしておきたい。セーブをしておきたいのに。ちょっと邪魔しないでよ。燃えてる。大丈夫。よし。では、セーブをしておきましょう。よし、セーブができたので、進んでいきたいんだけど、こっちかな？どっちに進んでいいものか、わからないけど、なんか、あの子あれだね、火とかじゃないんだね。なんか、吹いてるね。と、こっちはまたあれかな？玉乗りで行くとか、そういうタイプの場所かな？と、ここはまだ行けそうなところが、ないでしょ？ないよね。なので、反対側、あれ？ここ、違う。どこだ？こっちかな？こっちは、道があるね。ここの道進んでいくのかな？さっきのところなんかこう走りそうだったもんね。一旦こっちにじゃあ進んでみましょうか。帰ってこれるかな、ちゃんと。危ないな。めちゃくちゃいる。ここは何だろう？ここ何の場所？あれかな？爆弾とかかな？爆弾とかなのかな？わからないけど、マップが手に入れるまでは仕方がないかな。ちょっと大変。大変だけど、全員倒さなくてもいいかな？ここは？何だろう？あそこに、あれかな、ぼよよーんの子がいるのかな？と、ここなんか滝みたいなのがあって、ここホルができるね。ルピーがいっぱい出てきたので、それはもらっていきましょう。と、続いて、ここ。ここはハートだね。ちょっと回復もしておきたかったので、よし。回復して、ここは？なんだろう、こう、ぴょんって飛んだりするのかな？なんかちょっと、向こうにツタが見え
るけど、向こうにツタが見えるけど、こっちからはさすがに行けなさそうだけど、行けるのかな？行ける？行ってみる？行ってみようか。違うね。ムチが出てきたね。ちなみに上には登れないのかな？上にはここから登れないのかな？わからない。わからないけど。どう？どう？ちょっと遠すぎる。ちょっと遠すぎるみたいだね。では、ここ？ここは？ここ、あれかな？お水持っていくとかっていうこと？でもないのかな？何も言われてないもんね。ではでは、戻っていきましょう。で、戻ってきました。戻ってきました。で、さっきこっちから来たから、こっち、わーあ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 ー、抜いてよ、抜いてよ、抜いてよ、あーあーやだな、やだな、燃えちゃってる、燃えちゃってる、燃えちゃってる。よし、よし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 。こっちに進んでみましょう。なんだろう、なんだろう。敵？敵じゃない、敵じゃない、敵じゃないね。マルゴさんだ、マルゴさんがいたんだね。カエルしか見てなかった、今。また会った頃、元気にしてた頃、私はこの辺りで女神キューブを見かけたという噂を聞いて、はるばるやってきた頃、私の勘ではこの奥にもありそうな気がする頃、けどこの炎のせいで進めない頃、この炎をなんとかならない頃、あの炎、マスターに報告。剣の能力が向上したことにより、女神キューブのダウジング登録が可能。女神キューブをダウジング対象として登録しました。ご活用ください。じゃあ、それはまた、あれだね、いろんな場所で使ってみないといけないね。なんだけど、それはそれとして、炎の話はしてくれないんだね。この人何か、戦うのかな？出てくるかな？ビョーンって出てくるかな？読む。我の乾きを潤せ。さすれば道は開かれん。我の石器版のカエル？カエルの大丈夫？大丈夫。敵じゃない？敵じゃないのかな？ここじゃあ、あれかな？さっきの滝のところかな？お水？お水かな？そんなのでいいのかな？わかんないけど、向こうにも、その向こうかな？にもいるもんね。ということは、お水いっぱいいるのかな？なんかここになんかこう、不自然に滝が、ね、一個だけあるからそういうことだと思いたいんだけど、三つあるね、ちょうど。全部、お水にしていってみようか。ただの水、大瓶に入れた、無色透明の、至って普通の水、とりあえず、持っていこう。ということなので、全然違ったらどうしよう。全然違ったらどうしようだけど、全部、じゃあ、入れてみようか。入れてみようか。フィローネさんと同じ感じかな。でもなんか聖なる水とかじゃないんだね。この滝のところね。石板じゃないよね、多分ね。多分この子だよね。この子に、お水使う。あ、そういう感じなんだね。お口閉じるんだ。炎が消えた頃、これで先に進める頃。あれはマルゴさんと、今度こそ一緒にちょっと旅ができるのかな？と、ここは多分出てくるね。出てくるだけど、まだある頃、めんどくさい頃ね。悪いけど、もう一回、ちゃちゃっと頼む頃。ここでも、どうするんだろう。飛びながら使うとかできるのかな？よいしょ。どうだろう。
どうだろう、なんかダメな気がするけど、ダメな気がするけど、とりあえず掘ってみようかな。掘る掘る、なんだろう、あ、なんか出てくるわけじゃないね。ないね、ないね。で、ボイヨヨーンに聞いてみようか。ボイヨヨーンって、だって多分、ヒントくれるもんね。ボイヨヨーンかな、ここ。壁かもしれないけどなぁ。どうかな、どうかな。これで、どうでしょう。ボイヨヨーン、あ、ボイヨヨーン出てくるんじゃない？教えて、教えてほしい。ちょっとヒントをね、言ってくれるもんね。なんかくれた。なんかくれて、この近くのどこかにハートのかけらが隠されているらしい。けど、その場所に行くにはモグマ族のように潜れないとダメらしい。それはわからないけど、ここに爆弾があるのがさっきちらっと見えて、で、ここは掘れる。ここは掘れるね。掘ったけど、なんか出てきただけかな。爆弾があるということは爆弾を使ってねということだと思うんだけど、爆弾を使うところあるのかなって思って、あれかな、またあの壁を壊すのかなとか思ったけど、今ツタがちらっと見えたから、あのツタ登れるかな、どこから、ここからだったらいけるかな。もし行けると上から行くとかそういうことができそうな。行けそう、行けそうじゃない、行けそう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 。よし、よし。とう、行けるかな、飛べるかな、飛べる。ここか、あ、いいんじゃない、いいんじゃない、カメラも切り替わってくれたし。それじゃないね。お水入ったやつ。使う。よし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 。めちゃくちゃ賢いんじゃない？めちゃくちゃ賢いんじゃない？だけど爆弾は？早速進むごろはいいんだけど、爆弾関係なかったのかな？爆弾関係ある？もうどれもこれも亀裂に見えてしまうけど、あれが一番亀裂っぽいかな？の可能性があるので、あ、大変。ここどう？ここどうだろう？あ、そうじゃない？そうじゃない？なんだけど、別に、何か、あれだね。新しいものという感じでもないかな。これあれかな？潜れるとかそういうこと？そんなこともないのかな？あ、鉱石出てきた。けど、そういうことじゃな、いいのかな？まだあるってことかな。さすがにボイヨヨーの近くは危ないとして、亀裂っぽいところわかんないな。わかんない。この近くにっていうのはこういうところにあれかな、こう、潜ってみたいなことができるのかな。わかんないけど、とりあえず進んでみようかな。あれ、マルゴさんいない。マルゴさんがいない。いた。マルゴさんいたけど、今度はもっと高いところにあるね。お前も見た頃？このいかにも怪しい感じ。これはきっと女神キューブどころの騒ぎじゃない頃。何か大事なものが隠されてそう頃。それにしても今度のはでっかい頃ね。今までみたいな。瓶じゃ無理そうごろ？なんかこう、こいつに水をかけるのにふさわしい大きな入れ物とか持ってないごろ？と言われると、あのフィローネさんの、入ってた、お鍋みたいな、お鍋じゃない、壺かな？壺みたいな、あれをイメージするんだけど、どうかな？きっと、その中に入れる水もたくさんいるごろね。どうしたらいいごろ？あ、ファイが、あ、呼んでるね。ファイが呼んでる。マスターリンクに報告。この場所に水の反応がありません。あの仕掛けを起動するには、大きな入れ物も必要ですが、まずは水の探索を推奨いたします。水はさっきのところでいいかもしれないんだけど、
入れ物はでもそんなね、こうマップをまたいで持ってこれるものなのか。ちょっとセーブを、とにかくセーブをしておきましょう。さてさて、ご視聴いただきありがとうございました。もしよかったらチャンネル登録どうぞよろしくお願いいたします。ではでは、またねー。